はい、いちごうさぎです。いつもご視聴いただきましてありがとうございます。まっちゃんがですね、5億円以上のねことをね、動き出しましたけれども、で、その件でですね、まあね、そういうふうなことをする人ではないというふうに発信をしていました、今丸さんですけれども、そちらの方は、まあ、関係性がね、強いっていうことでご存知だったかどうかはわかりませんけれども、まあ、まっちゃんがね、どういうふうな日常生活をされていたかっていうことをね、まあ、ご存知かどうかはわかりませんし、ね、まあ、本当にご存知でない場合もありますし、ご存知の場合もあるかもしれないけれども、実際にまっちゃんのことが、本当に、どっちがね、真実なのかもわからない状態なんですね。今後ね、争っていくという形なんですけど、まさかのね、私裁判になるとは思ってもなかったので、ね、まあ、弁護士さんがですね、ちょっと、まっちゃん側の弁護士さん、お金、まっちゃんもいくらでもかけれると思うんですけれども、大丈夫かなっていうところで、っていうところもあって、で、今後ですね、まっちゃんの裁判がどうなっていくかっていう動画は過去動画で上げてますので、よかったら見てください。いちごうさぎ松本人志で、検索すると出てくると思いますので、よろしくお願いします。で、今丸さんの方ですね、今のこのね、動きについてですね、見た時に彼の今の心境をですね、占ってみたいと思います。ね、実際はどうかわからないんですけどね、私もね、まあ、どうなるかね、実際はね、この間過去動画でね、まっちゃんの件はね、あげてます。よかったらそっちも見てください。ほんまはね、浜ちゃんのことをね、あげようかなと思ったんですけど、ちょっと今丸さんの方がちょっと時の人かななんて思ったりとかするので、やっています。はい、では過去からいってみます。過去を、はい、エンペラーですね、皇帝のカードです。やっぱり彼自身、やっぱりこうで、そういう、権力者っていう方々に、いっぱいこうね、使えていたのかなっていうところもありますし、彼自身がそういう、自分のこと、自分に対しての、まあ、自分は成功者というふうな立ち位置で、日常生活を送られてきたのかなっていうところがあります。この、これを彼とみなすか、または彼の近くにいた人とみなすかっていうところで、まあ話は変わってくるんですけども、私の中ではやっぱりこう権力を持つ人っていうところで、彼自身も権力を持つ人にも、すごく気に入られるように努めてきたと思いますし、彼自身も権力者たるものとして、やっぱ成功者として、そういう身の振り方をされてきたところもあったんじゃないかなと思います。現在の状態、はい、これはね、カップのカードなんですけれども、リバースになってます。ページのカップのリバースで、すごくちょっと子供っぽいところが全開になるんです。でもなんかこうね、アーティスト性っていうかね、こう、まあ、本当に
まあ、お笑いタレントとして頂点にまで上り詰めてきたっていうところもあって、その素質っていうところはすごく極められていると思うんですけれども、ちょっと見た目は大人なんですけれども、大人に見えてますか、ちょっと子供っぽい一面が見られます。うん、まあ、ある意味ね、無邪気とも言えるんですけれども、後先考えずに行動してしまうところもあったと思うんですね。彼自身が独身だっていうところもあるので、まあそういう束縛っていうね、奥さんがいたらちょっとねっていうところもあるんだけども、束縛がない分無邪気に、自分の思った通りに行動してしまうところが彼自身もあるのかなっていうところを感じます。で、はい、まあ本当にね、彼の表面上の心理ですね、ペンタクルスのキングになります。やはりお金っていう、これもそうなんですけども、お金っていうのがすごく強く出ています。どっかこのやっぱり、すごくこうお金に執着があったりとか、本当に、なんかね、バランスっていうか、こう例えば対等に人と接するとか、そういうふうなことが難しくなってきてたりとかいうところもあると思うんですね。やはり、やっぱりこうきちんとやったことに対して対等なことではなくて、ちょっとワンマンみたいなところがあったかもしれないな。なんかちょっとね、お金に執着したりとか、やっぱりやっていただいたことに対しての対価があまりなかったのかもしれないと思います。はい、これもお金が出てきましたね。もっとね、深いとこの心理なんですけれども、ペンタクルスのナイトです。ナイトですね、本当にこうなんか独身を極めているっていうところが、いつまでも子供でいたいっていうか、自由でいたいとか、こう何かに拘束されたくないとか、思ったように生きたいとか、そういうところがあって独身を貫いているっていうところも大いに関係性があるのではないかなと思います。うん、まだまだね、そういうふうに拘束されたくないみたいなところがあるのかなっていうところが、すごくこう停滞してるっていう感じなんですよ、このカード。動きがあまり見られないっていうところがあって、ずっとこの子供のままでっていうか、本能のままとか無邪気なままとか、そういうふうなままでいたいっていう思いが強いですね。はいはい、それを支援するもの、妨害するもの、ワンドの3になります。これはね、旅立つカードになるんですよね。新たなステージへの旅立ちのカードのリバースになっちゃうので、本当にこう思うようにね、やっぱり動けないっていうところもあって、本当に独身でいたっていうところも、そういうところにあるのかなと思います。どこか不安があったりとか、やはりこう自分に自信がなかったりとか、また、本当は小心者のところもあったりして、自分は傷つきたくないとか、自分を 100% 受け入れてくれるような人でなければ、自分は進めないんだなみたいなところがあったりとか、弱気になってしまって一歩踏み出せないみたいなところのカードになると思うんです。だからこそ独身であったっていうかね、だからこそ今の本当にいろんな人と遊んでみたいなとか、若い頃、これも若いカードなんですね。あとは権力者のカードだから、全身的にこう自分体はどんどん大人になっていくんだけど、内面的にはまだまだ20代のままとかいう風な感じで、若いままっていう感じで、本能とかそういうやりたいとか、拘束されたくないとか、
好き勝手行きたいっていうところに、で責任を持ちたくないみたいなところがあるのかなっていうのを感じますね。この辺が若いって出てるので、現実も若くて、すごく自由奔放、子供すぎるっていうところで、これも、そこに執着をしているという風なカードになってしまってるので、全体的に子供っぽいっていうところが感じます。はい、彼の、今の置かれている状況がワンドの6です。リバースなので、これは本当に随分今本当に打ちのめされてるっていうか、もう本当に、不安感を感じているのじゃないかなと思います。今立場がすごく危うい状況に置かれていると自らを判断しています。今まで培ってきたこのエンペラーという立場っていうのはある意味崩れ去ろうとしていて、本当に不安感を抱えているように思います。自信をなくしてしまったりとかいうところもあるのかなって。まあ本当に、まあね、アンチの人に、ま、もう本当に打ちのめされて辛いような環境下に置かれているところもあるのかもしれないですね。本当に敗北を感じているとかね、前に歩めないですね。これも歩めないって感じのカードになります。はい、周囲の環境を、ペンタクルスのエース、はい、これね、正位置だったらすごいいいカードなのですが、リバースになっちゃってます。ある意味もう本当にこう、不完全っていうか、お金にならない、彼らからお金にならないっていう会社自体が、不安定な状況になってきているっていう感じですね。宝っていうかゲット、会社とか組織自体が、今収入源として不安定なものになっている、会社組織自体が不安定な状態になっているっていう風な感じがします。今まで、満たされていたものが入ってこなくなってきたりとか、そのマイナスに働きかけているところもあるのではないかなと思います。世間の、風当たりがきつくなってきて、会社自身の不信感が強くなってきているというカードになります。はい、彼の、願望または不安要素っていうところで、ラバースの、逆位置になっています。彼自身、本当にやっぱり今まで来たっていうところで、恋人と言われるような人たちからの、なんか逆襲があるのではないかっていう不安感が出ています。これは恋人たちのカードなんですけれども、リバースに出ているので、今それに対して不安感を持っているとか、何か、嫌な仕打ちをされるんではないかなと、思ったりとかで、恐怖におののいているっていう風な感じがします。まあ、今自身、まっちゃんのことに関しても何も言えないっていうのは真実だと思います。言うことはできないですっていうのが彼の本音だと思うんですね。それに関してはノーコメントを通したいっていう気持ちがあると思うし、何か過去にあった恋愛関係のお相手からの何か、マイナス的行為がないかどうかっていうのをすごく不安に今思っているというふうなカードだと思います。
で、近い将来ペンタクルスの6のリバースということなので、これは本当にギブアンドテイクですね。やったことに対して、やったことをお返しします。そして、与えられたことに対して、返されますっていう風なカードになると思うんですけども、なんかすごくギブアンドテイクに対してアンバランスだったっていうところが出てきます。周囲に対しての感謝があまり感じないような状況になっています。不公平とみなされることがあり、ある意味、不公平として、いろんなコメントをもらうことがあるかもしれません。今までのこの、ギブアンドテイクだったっていうことが崩れ去ることが出てくる可能性もあります。例えば後輩からの、アンチコメントみたいなこともあったりするかもしれません。なかなかこう今まで通りに、王者の権力が持てなくなってきている。これ王者の権力が崩れ去っているので、なんかこうね、今まで信頼しき合ってた人たちからの、こう裏切りがあったりとかいうふうなこともあるかもしれません。はい、最終結果、ソードの、クイーンですね。このカードを私思うんですけれども、すごくタロットカードの中でもきついカードだと思うんですね。なぜかというと、この人は冷静で的確で判断をできて鋭いところがあります。感情に流されることなく成敗することができるカードになるんですね。で、これに対して同情とかの判断も入れることなく、一刀両断に、やるところがすごく、ある意味、サイコパス的に怖いところがあります。このカード自体がね、だからすごく厳しい行動が、彼にあるかもしれないですね。それか厳しい行動をされる可能性がある。女性ですね、女性からの厳しい行動がされる可能性もあるかもしれないかなと思いますし、彼自身が、厳しい行動をすることもあるかなと思います。ちょっとこのカードね、出るとちょっと厳しいかなと私は思うんですね。もう本当に一刀両断にできる、かわいそうだからとかそういう風な感情を持たない人なんですよ。厳しすぎるところがあるカードなので、ちょっと厳しいかなって、やっぱり、そのギブアンドテイク、今からでも遅くないので、やっぱりこの、きちんとフォローをしていかないと厳しいかなっていうところが感じます。感情に飲み込まれないで激しいで厳しい判断ができる人なんですよ、これが。だからこれが世間の女性方と出てしまうと、厳しいかなっていうところがあるので、やはり、本当にね、本音が今言えない状況ではあるんですけれども、やはり、そうですね、
厳しいかな、ちょっとこのカードは厳しいかなと思います。ちょっとね、全部リバースなんですね。あのこの辺、これとこれは正位置なんですけど、全部がリバースで出てきちゃってるので、いやー、これからの運勢厳しいなと思います。だからできるだけ、世の中の人に誠実に思ってもらえるように、行動をすることが今大切なこと。全部リバースなんですよね。こんなことあるのかなっていうぐらいリバースになっていますので、気をつけて行動をしていただけたらいいかなと思います。やはりね、なかなかね、前のね、お二人で多目的なんとかっていうところでの行為でっていう方でも、あのお二人のね、お笑いタレントさんいましたけれども、いまだにね、復活としてあの箱物に出たんですけれども、またその番組自体も終了になってしまって、で、なかなか復活ができないでいる人もいるんですね。その方も市場で、バイトをしたりとかしたりするけれども、なかなかそこにもクレームが入ってしまうみたいなところもあるみたいね。でもそういうふうな、なんかね、頑張ってるところをね、後ろでね、妨害するのはね、良くないと思うのね。反省していただいてね、やるんだったら別にね、犯罪行為でなければ全然問題ないと思うんですけれども、ちょっと厳しいカードが出ているので、世の中の女性とかに批判を感じないように誠実な行動をしていただけたらいいかなと思ってるのと、思ってることがあるのであって、もし、ね、報道されてるようなこととか、噂されてるようなこととかが真実でない場合は、ね、分かりませんので、ご本人しか分かりませんので、自分はこう思いますというふうな発言をなさって、一般の女性方とかに理解を得るような行動をなさった方がいいのかなと思います。厳しいですね。結構リバースで全部出てきてますので厳しいかなと思うんですね。女性って結構感情的で、なんか我が身のことのように他人のことも考えてしまったりするところがあるので、だからね、許せないと思っちゃうと厳しいところが出ると思うんですね。だからそれが真実でないのであれば、真実ではなかったことをきちんと釈明なさって、誤解を解いていただくなど行動もしていただけたらいいかなと思います。はい、一号さんからでした。今話題になっている今丸さんの方を占ってみましたね。今日初めて見てくださいました方、チャンネル登録もお願いいたします。そしていつも見てくださってる方、いいねボタンとコメントもお待ちしております。こちらのチャンネルでは皆様のリクエストもお伺いしております。何かこういう方の恋愛とか、また、子供のこと、もちろん MS さんのことも、発信しておりますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございました。